こんにちは、辻岡です。今日は6月17日、バッチドレルセンター更新日です。こんにちは。今日のバッチは新シリーズアミーボのバッチ。あら、アミーボがバッチになったの？リアルとゲームの架け橋、見てよし、ゲームに使ってよしのアミーボっすよ。例えばこのマリオのアミーボ、使えるゲームは20種類以上もあるっす。おお、すげえ。マリオカート8にアミーボを使うとミーのレーシングスーツがもらえたり、マリオパーティー10ならアミーボパーティーという専用マップで遊べちゃうっすよ。マリオテニスウルトラスマッシュなら成長するパートナーが登場するぞ。修造修造出てくる？すまない、今の話にはこの写真が正しかったな。アミーボがランクアップとかあるんだ。君だけのケイ、いやダブルスパートナーを育て上げるんだ。で、そんなアミーボのバッチ、台座付きのデザインで登場す。おお、台座がなんか大変なことになりそう。バッチ取るときに本メニューにデコルとリアルのアミーボを並べた気分になれるっすよ。お店に並んでる時のパッケージ入りバージョンのバッチもあるっす。アミーボをパッケージから出さないガチコレクターな気分になれるっす。ああ、なるほどね。僕もあんまり出したくない派だな。動物の森ハッピーホームデザイナーで使えるアミーボカードもバッチに。カードがバッチにって変すかね。でもゲットすると嬉しいっすよ。じゃあ今週の無料プレイプレゼント。今週は金土日の3日間もらえるっすよ。ありがとう。バイトのアミーボは？バイトのアミーボとかあったらいいな。バッチが1プレイ毎回無料みたいなね。やっぱり欲しいですか？キュートモードのアミーボですよね。やっぱいらないって言ったら多分ガーンってなるだけだから欲しい。ありがとうございます。店長に言っておきますね。いや、そのバイトくんじゃなくて普通のバイトくんで欲しいけどな僕。でもどうやって型を取るんですかね。バッチと同じだったら痛そうですあ、そっか、バッチは型を取るっていうのをバイトくんは知ってるんだね。裏で何が行われてるんだろう。まあ今日はそんな感じでアミーボバッチをエンジョイっす。さあやってくぜ。まずは動物の森のアミーボ。あら、結構大変そうこれ。爆弾だね。そしてスティックの動物の森系で、爆弾の定番2列爆弾だね。そしてアーム、宙に浮いてるしずえさんこれギリ止め必須じゃね。で、爆弾の、2つのくぼみ台、これもね、一番奥豆吉粒吉大丈夫かな。で、矢印引き抜きルイージー、あ、そうだよね、ルイージーもある。そしてクッパーの周りにアミーボカード、動物の森のアミーボカード台、これなんかそんなに手数かからなそう。そして箱台、箱に しっかりお邪魔がついてる。これはそんなに見ない形だね。バランスを崩したら一気に落ちそう。よし、今日はまずマリオのアミーボ取っていこうか。なんか矢印の隙間が結構広いような、ちょっと簡単になった気がする。まずルイージ取ってきます。はい、おっと、掴めてくれ、頼む。むむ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 む、結構大変だな。でもこれ、ここら辺でどうだ、矢印を引き抜く、引き抜けるよね。こらこらこらまさかこういう大変さが残ってるとは。まずはピーチのカートのみゲット。おしゃれプレイは練習台の後で。マジか、こうなるか。今日の練習キャッチャーはミュウの台ですね。赤緑のパートナーたち、自分の相棒はカメックスだったっす。じゃあ練習スタート。カメックスが好きなんだ。行きましょう。まあ揺れてるけど、 EV をつかむ。うん、 OKOK。 次カメックスを狙ってカビゴムを落としたい。あら、カビゴム落ちなかったかな今回。不思議花を取って、一手使わなきゃダメだね、カビゴに。もう足をひっつかんでカビゴを取る。
そしてリザードン。あー取れなかった、ミュウが取れなかった。残念。6枚、さあカモン小当たり来い。あ1プレイ無料。さてと矢印を次しっかり引き抜きたい。むむむ、手数かかるな。はい、マリオのアミボカードゲット。おしゃれプレイいっちゃうよ。さてとまずはルイージのアミーボを取っていこう。そしてカードも一緒に落としたい。よし、オッケーオッケー。これマリオ斜めになってんの大丈夫かな、横になっちゃってんのなんか怖いぞ。ピーチを取って、あー一応ギリギリで掴めばいけるか。怖え。さあどうだ。よし、はあよかった、まあ、手数めっちゃかかったけどね、6手かかったわ。最初のルイージ掴みが失敗したってことかな。1手でね右3個が一気に落ちたら余裕だったんだけど。さあちょっとこれやってみようか。トタケケ掴めるかな。あそこが滑って落ちれん、滑ってね掴めないんだったらちょっと厳しいかも。でもちょっとねできるかどうかを狙ってみようと思います。はい、トタケケを掴んでみる。さあどうだ。うん、右にグイッといってどうなるこれ。くー、なるほど、そんなに甘くはなかったね。ここは素直にここら辺打って、おーっと静江さんが出て、あれどんなバランスだこれ、どこに引っかかりがあるんだ。横に倒れてもいいでしょう。はい、マリオとルイージのアミーボとピーチ姫とかゲットです。お得意様バッジは一応ゲット。考えるバイト君。はい、それじゃあ今日のミバスコーナー行ってみましょう。トレードマークは1本残った髪の毛、一家の大黒柱っす。年齢は54歳らしいんですけど、思ってたより若くないっすか。あ、本当だね、サザエさんが確か24歳じゃなかったっけ。ナミヘイさん、なぜか髪の毛が導火線みたいに火がついちゃってるけど大丈夫かな。はい、今日はねここら辺で終わると思います。今日はねアミーボバッチが来て、台の構成はねなかなか難しそうな台ばっかりで結構手数かかるんじゃないかな。大丈夫かな。この金土日のね無料プレイでなんとかね2台ずつコンプしていきたいんだけど、今日は早速ね2台コンプ失敗してしまいました。マリオちょっと早めに取れるかなと思ったんだけどちょっともたついちゃったね。さあ明日明後日もね無料プレイあるので、しっかりね、考えて2台コンプをね目指していきたいと思います。それじゃあよかったらまた明日も見てください。土の子でした。